2度の世界チャンピオン、スペイン、ハビエル・フェルナンデス。演じるのはショートプログラムです。自身最後と捉えるオリンピック、悲願のメダルを祖国に持ち帰るために彼が選んだキャラクターは喜劇王チャップリンメドレー。ちょっとバランスを崩しましたが、4回転に挑戦しました。フェルナンデス選手は2012年13年シーズンにもロングプログラムでチャップリンを演じています、そのシーズンのプログラムに比べると、はい、こちらのチャップリンのプログラムの方が渋みや余韻が深まっていて、より熟練した演技になっていると思います。今年で26歳です。まあフィギュアスケーターの中ではベテランの域に入ってきました。ああこういったねキャラクターを演じさせるとうまいですね。もう場内からも早くも手拍子です。ここは転倒です。ただお客さんを巻き込むのも得意な選手でもありますよね。そうですね、このプログラムデイビッド・ウィルソン先生が振り付けているんですけれども、このデイビッド・ウィルソン先生とフェルナンデス選手というのはゴールデンコンビだと私は思っているんですね、彼の身体の特性や魅力といったものを従前に堪能できるプログラムをいつも作っていらっしゃるなというのがデイビッド・ウィルソン先生の印象です、今のあたりもチャップリンの動きを非常に意識した振り付けになっています。劇を演じたハビエル・フェルナンデス。まあ町田さんとはオリンピックでも第一線で戦っていて、間近でこのフェルナンデスを見てきたわけですよね。そうですね、フェルナンデス選手は私がジュニアの頃からの戦友でもありますので、今年最後のオリンピックシーズンに臨むというところで、悔いのないシーズンにしていただきたいなと思います。グランプリシリーズの中国杯では総合で6位でした、ショートでは4回転のコンビネーションを着氷したりと3位だったんですが、フリーで精彩を欠いてしまいました。ただこのままでは終わらないでしょう。かつての世界王者ハビエル・フェルナンデスです。さあアンコールです。フェルナンデスのアンコールがフリースケーティングプログラム、ラマンチャの男。祖国スペインで生まれた物語、ドン・キホーテを題材にしたミュージカル作品です。フェルナンデス選手のプログラムの中には他にもスペイン文化にインスパイアされたプログラムがあるんですよね、例えばマラゲーニャだったりカルメンも演じています、マラゲーニャではスペイン国立バレエ団芸術監督のアントニオ・ナハーロさんが振り付けを行いました、Stars, still stars, stars.
最後は力強い表情です。やはりオリンピックシーズンに祖国スペインで生まれた物語のお題材にしたナンバーを持ってくるあたりからも何かこう気持ちの強さを感じますよね。そうですね、うん、今シーズンにかける思いが伝わってくる選曲だと思います。そうですよね。ソチオリンピックは4位入賞でした。スペインの英雄となったハビエル・フェルナンデス、元世界王者の逆襲が始まっています。